いいね、シャラゴールデンウィーク。最近はプロ棋士事業のことで頭がいっぱいだったから、連休なんてすっかり忘れてたよ。そうだお兄ちゃん、私たちも店を休んでどっかへバカンスに行こうよ。どうして急にバカンスへ行きたいと？まあ、リンが興味を持ちそうなことではあるけど。せっかくのシャラゴールデンウィークなんだよ。どこにも行かないなんてもったいないじゃん。前々から準備してる店だってたくさんあるし、きっと美味しいものとか楽しいことがいっぱいあるよ。ねえフェアリー、ゴールデンウィークの過ごし方で検索してくれない？キーワードシャラゴールデンウィークでヒットした検索結果のうち、アクセス数の多い内容は次の通りです。もはや新エリートぐるみの詐欺、割引のコツが論文並みに複雑、パチモンが紛れてる、どこもかしこも混雑、パチモンってマジ。提案、シャラゴールデンウィークには参加しないことをおすすめします。何その低評価集、全部クレームじゃん。マスター、夏をより楽しめる画期的なプランがございます。HDD システムの壁紙を高解像度の海水浴場の写真に変えて、空調の温度を38度、風量を5に設定し、人々の喧騒を効果音で再生するのです。画期的な連休プランを実施する場合はスタートと言ってください。フェアリー、君のプランを採用したら最後、うちの電気代が爆発してしまうよ。ちょい待ち、いろんなお店がゴールデンウィークのイベントをこぞって準備してるんだよね。それって連休の一押し情報を仕入れるにはもってこいじゃない？お兄ちゃん、六分街の店長たちにゴールデンウィークのいい過ごし方を聞いてきてくれない？前回のゴールデンウィークは仕事漬けになっちゃったけど、今回は盛大にお祝いしてちゃんと満喫したいの。
わね。悪くないタイミングだわ。さあさあ入ってちょうだい。シャラゴールデンウィークが近づいて街もにぎわってきたわね。あんたたちが思ったより早く帰ってきてくれてよかったわ。ほら自分の家だと思って好きなとこに座っていいわよ。最初から僕の家なんだけど。ん？そうだよな。何よ、私とあんたの間柄でしょ。誰の家だとかそんなの気にする必要ないじゃない。ここ。あら、そうそう、あんたにもいてほしかったの。よしよし、二人とも揃ってるなら早速依頼の話を始めましょう。助けを求める立場だって自覚はまだあったんだ。いつの間にジャトヤのオフィスに瞬間移動したのかなって思ってたよ。またまた、私はただお得意様にふさわしい態度で接しただけよ。用事の時はお得意様、支払いの時はご新規様だもんね。ビデオを借りてく時だって新規限定のお試しクーポンをもう10回は使ってるでしょう。はいはい、そんな細かいことは置いといて、これを見て。今回の依頼のターゲットよ。これってサプライボックス？ええ、その通りよ。単刀直入に聞くわ。これ開けられるかしら。フェアリー、何か方法はあるかい？して当該保管容器に使われている施錠機構は知能化されていないため介入できません。注意、これは私の能力不足ではありません。未だに古臭い技術体系に依存している容器など私に開けられる資格すらないと言えます。もう一度申し上げますが、決して私の能力不足ではありません。悪いのはその容器です。誰もあんたのせいにしてないって。フェアリーって意外とプライドが高いんだね。ニコ、そんなのは僕たちプロ騎士ではなくプロの鍵師に頼むべきだ。聞いて驚かないで。数日前 C41 ってコードの小規模な強制フォローの鎮圧が終わったの。調査協会によるとすでに衰退期に入ってて、およそ2週間で徐々に縮小消滅するらしいわ。まあ普通なら治安局が厳重に見張ってるはずよね。衰退状態にあると確定した強制フォローでもまだまだリスクはあるわけだし。でもちょうどシャラゴールデンウィークが近いから、治安局の人手がほとんど治安維持に割り当てられたの。それで強制フォロー C41 にはセキュリティの大穴ができちゃったってわけよ。その穴をついたホローレイダーたちが C41 で大型の倉庫を見つけたわ。外壁が対エーテル侵食の特殊な合金だったから中にある未開封のサプライボックスは無傷。そこから貴重な武器を見つけたって人もいるみたい。そんなわけで
ホロー C41 には価値のあるサプライボックスが大量に眠っているって噂がホローレイダー界隈で広まってるのよ。もうすぐインターネットにも出回るかもしれないわ。つまりこのサプライボックスはホロー C41 で見つけたの？そうよ、正気あるところにジャトヤあり。ホロー C41 に財宝が隠されてるんならこの2個が黙ってないわ。バエトーン、あたしと手を組まない？それにシャラゴールデンウィークの準備をしてるのよね。ここで問題、連休に欠かせないものとは？時間かな。不正解。答えはディニーよ、ディニー。時間があるなんて大前提じゃない。ディニーさえあれば有限の時間を無限に充実させられるんだから。私はこれを開けられる鍵紙を探すから、あんたたちはホロー C41 に行って他のサプライボックスを探してきたらいいんじゃない？私の言ったことが本当だってわかるはずよ。その後は私と一緒に文字通りゴールデンなウィークにしましょう。
にしてもいいでしょ。ミコが愛してやまないものを拾ったわ。ニコが愛してやまないものを拾ったわ。クロスファイア。イニシャルインパルス。熱あるところに光あり。は。
戻ってきたわね。どう？嘘じゃなかったでしょう。確かにあそこにはサプライボックスがあったよ。君の情報は正しかった。あんたのお墨付きなら本当に今年のゴールデンウィークは充実しちゃいそうね。あ、それともう一つ、調査協会にいる知り合いからホロー C41 の重大な裏情報を仕入れてきたの。探索中に気づいたんじゃないかしら。ホローの中にあって完璧な保存状態をキープしてたあの高級な倉庫、あれはおそらくミッドサマー社のものよ。ミッドサマー社？僕は聞いたことがないけど、有名なのかい？何よ、ミッドサマーを知らないの？一時期はスリーゲート軍港と市場を争ってた実力派の武器メーカーよ。まあ、キューと陥落の災害で不渡りを出して軍需産業から撤退しちゃったけど、その前に開いてた公式発表会では業績を奮い起こす秘宝を用意したって言ってたの。ホロー C41 にある倉庫が本当にミッドサマーの資産なら、山積みのサプライボックスも中に高価なものが入ってることも、探索中に防衛機械が現れたのも全部辻褄が合うわ。ミッドサマーの秘宝を見つける、私たちの目標はこれで決まりね。ジャトヤはミッドサマーの倉庫に関する情報を集めてくるから、あんたたちは引き続きホロー C41 を探索して手に入れたサプライボックスをここに持ってきて。退場した後は好きなものを持ってっていいわよ。この話を持ちかけた時も約束したように、あんたたちの休暇の軍資金だと思ってちょうだい。興味のないものがあったとしても、そのまま捨てずに買い手を探してみるのもいいかもね。シャラゴールデンウィーク中はどのお店も目新しいものを売りたいはずよ。手に入れたものを取引に使えるかもしれないか。ああ、わかった。パエトーン、長い買い物リストを作って待ってなさい。私たちきっとすぐに大儲けできるわよ。
いいものを拾ったわ。
何これ、美味しいの？いいものを拾ったわ。
な。まんべんなく。はい。呼んだ。爆破解体を始めよう。それ。新しいパーツでも買おうかな。試しちゃおうかな。おとなしくして。
始めよう。